はい、本日は矢口愛理プロに来ていただきました。よろしくお願いします。お願いします。今日はですね、まあ6月9日に発売されました、ラブガン、このシャフトの、試打インプレッションを取っていきたいと思うんですけれども、はい、普段矢口プロが使っている、ね、ドライバーのシャフトって、まあ、バーンを使われていると思うんですけども、はい、まあ、バーンも結構こうしなるシャフトで、まあ、今回発売されたラブガンも結構しなるシャフトなんですけども、まあ、同じしなるシャフト同士で何がどう違うの、通知にはどんなところがこう変化が出てくるのっていうところを今日はちょっと、まあ、検証しつつ、まあ、矢口プロの、まあ、レビューを聞きつつ、やっていけたらなと思いますので、はい、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ、まあ早速なんですけども、じゃあラブガン、はい、打ってみましょう。柔らかいですね。結構しなる感じですね。はい、まあ、ね、普段使ってるバーンはチップカットして使ってるんで、まあ、そのチップカットしたバーンに比べると結構しなって感じるとは思うんですはい、じゃあ続いてバーンをね、打っていきましょう。うん、いいドロー。全然違いますね。全然違う。どう違いますか？ラブガンの方が全然柔らかく。ラブガンの方がやっぱ柔らかい。しなりで飛ばすって感じ。ああ、ほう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 。結構戻りが結構強いような感じが、はい、はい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 。だからちゃんと捕まってくれるっていうか。距離はどうですか？距離は同じぐらいです、ね、同じぐらい、はい、ほうほうほう。もう好みじゃないですかね。まあ飛距離しているのは一緒ぐらいだから、はい、まあでも、まあ、スライスで悩んでる人とかラブガンの方が良くて、ね、はい、まあ、飛ばしたいけど、まあ、左は行かせたくないよっていう人はバーンの方がいいよって感じですかね。そうですね、はい、じゃあもう一回ラブガン最後見てみましょうか。はい、改めて打ってみてどうですか？
やっぱラブワンの方がめっちゃしなって帰ってきてくれるんで、そんなにヘッドスピードがない人でもしなりで飛ばせるシャフトなのかなって思います。今日一ですね、これね。そうですね。どうですか、改めてあのバーンとラブガン、はい、もう一回ラブガン打ってみましたけども、なんかラブガンの方がやっぱりすごいしなって帰ってきてくれるんで、あのヘッドスピードがあんまりない方でも簡単に、飛距離が出せるシャフトだと思います。なるほど、ありがとうございます。はい、まあ、今日はね、あのラブガンと、まあ、普段使っているバーンの違いについてちょっとこうお話がかかったんですけども、まあ、まとめると、あ、ラブガンの方が結構こう走って、はい、シャフトが走って捕まるっていう感じですね。はい、でバーンはどんな感じですか？バーンは先、あの振っても先がちゃんと返ってきてくれるんで捕まると思うんですけど、こっちの方が捕まりやすいかな。より捕まるし、より走る分、まあ、簡単に力がない人でも、はい、まあ飛ばせますよと、はい、いうことですね。ありがとうございます。はい、はい、じゃあ今日は矢口愛理プロに、ラブガンの、資材インプレッションに来ていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。